なんかいる。中身が吸われてますね。なんだこれは、スズメダイとかそういうやつなのかな。残ってくる。ボラだけが見えてんだよ。ダメだ。よし、行け、当たりっすね。あれは当たりっす、間違いない。よし、行け、行け、行け、もっと行け。もう行けるか、ボラじゃないと思うんですよね。よし、乗った。よし、乗った。よーし。レジナ来いよ。レジナだね。お、クロダイだ。やった。さあ、だめ。これ、クロダイですよ。
メジナが釣れない時のクロダイは特に、釣れてる時のクロダイも嬉しいけど。さあ、まあ、約40センチですね。40センチのクロダイ来ました。魚の姿は今のところ何も見えないですね。前回はあの向こうにある釜島の裏で竿を出してたんですけどね、この海の状況を見てる感じではかなり透明度があってですね、そこの方がちょっと見えてるんですよね。触ってないですね。丸々残ってる。ベラか。ああ、カサゴか。ほら、このちっこいカサゴ。カサゴ来ました、カサゴ。そこまで入ってんだな。はい。なんかついた。うわ。ウツボっすかこれ。ウツボなのかウミヘビなのかなんかついてる。ウツボだな。ほら。やばいやつ来ましたら。ウツボっす。猫、ほれ。ほれ。電気雪の仕掛けに変えました。0号の電気雪ですね。で、下に水中機もつけてあります。ちょっとあの風が強いんでですね、と水中機の力を借りながらやってみます。誘導は一広取ってあります。ハリスが今一広、ちょっとですね、一広半ないぐらい。
お、当たった。当たりましたよ。やっと当たった、当たった。よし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 。間違いない当たりだ。ほら、乗った。乗りました。電気つけちゃおうかな。なんだこれ。お、まあまあの重量感ありますよ。傘ごとかじゃない。もう何来た。よし、姿を見せろ。起きれるなよ、バレるなよ。カリス 1.75 ですからね。慎重に。よし、受け。よし、ここメジナだ。ここメジナだよ。やった。出ましたよ。メジナだよね。ほら。でっかいでっかい。まあまあ重量感ある。来ましたね、じゃあ。うわ、やったぜ。あれ、40ぐらいいったかも。よいしょ。えい。さあ、いったか。40いった。41あるらしいですね。40ちょっと超えたぐらい。ほれ。あら。スカリ持ってきたんですけど、もうすぐ閉めた方が良さそうですね。うん、このエラの前にあるこの線、この蓋ですね。これと目の交差するところ。ここ。ガッと入れて。このエラーをあとは切っちゃう。これで大丈夫です。これで血を抜く。よっしゃ、やったねー。